こんにちは、コミです。今日はこちら、これが3玉目になります。カルモ綿58、アルパカ42、40g で 173m という糸なんですが、長方形のグラニンを編んでいまして、3玉目編んでいます。3玉目に入りました。箸休めのつもりが楽しんでるみたいな楽しんでるって感じでもない。いや、楽しんでるって楽しいの概念もありそうだけど、編んじゃってるっていうのは楽しんでるってことですよね。こうやってがっつり座って、よしこれ編むぞとかじゃなく、ながら編み、朝ドラの録画とか、最近はね、アニメの録画もあったりして、録画してるのは朝ドラと A スタジオと、素敵にハンドメイドは録画してるけど、毎週きちんと見てるわけじゃなく、ちょいちょいって感じなので、そんな見てないというとこなんですが、ソーイングビーもね、そんなにこう真面目に見てないです。一応撮ってます。はい。で、アニメが3つ増えましたそれもだから溜まってるんだけど、それを見ながら編むとか、そういう感じでこれは編んでることが多いんですよ。で、育ってるって感じなんですけど、まあ録画のを見ながらとか、あとちょっと休憩みたいな時に、なんかただ座ってるのがもったいなくて、じゃあこれ編むかみたいな感じが多いかな。そしてこんなに育ってしまったみたいな感じです。で、そう、昨日はこれを編もうとして、で、急に気が変わって、っていうことがあったんですけど、それぐらいこれはそんなに優先順位高くないつもりなんですよね。なのに、こう、ながら編みができるものの方がやっぱり育ちやすいっていうことですかね。まあ、かぎ針だからっていうのもあんのかなぁ。まあ理由はわかんないけど、こんだけ進んでるっていうことで動画にしましたが、一色でしかもこう地味な色でっていう、なんかもうなんも面白みはないんだけれども、見た感じはね。でも楽しいのです。楽しいのは楽しいのです。まあだからこんなに育ってるんですけどね。で、そう、ふとね、ああ途中でなんか色入れるのもいいなーってちょっとこの間思ったんだけど、まあでも、こう糸がね、アルパカのなんてないから、触り心地が似たようなものがあればね、途中色変えてみるっていうのも。グラニーってやっぱり編んでる方多いですよね。なんて言ったらいいのかしら、流行り廃りがない的な感じですよね。定番な編み方だから。だからまあ大きさはいろいろあるけれども、このグラニーが SNS で上がるっていうのは、まあいつでもある感じですよね。流行り物じゃないって考えると、そうするとね、こういろんな色で組み合わせで編まれてるのとかをこう目にすると、なんかやっぱあいいなーって、色がこう組み合わさった感じとかはいいなーってやっぱ思いますよね。段染めで編んだものとか見てても、あ段染めいいなーと思うし単色をこう組み合わせているのを見ればあいいなーって思うし、うん、で
この地味なやつ編んでるから余計にその色のものが素敵だなぁと思っちゃうのはあるんですけど、まあそんなんでなんかいいのがあれば途中ちょっと色を加えてもいいなぁとは思ってるんだけれど、うん、まだ探す感じではないです。その手持ちの糸からなんか良さげなのあるかしらっていう感じでまだ探してはいないです。思いついただけなんで、うん、だからわからないけど、この色ならどの色でも多分合わせて大丈夫ですよね。だから肌触りが似たようなものがあればもしかして混ぜるかもしれないっていうことを思ったっていうだけで、まだ何も決めてないです。はい、飲み物に行きます。今日の蓋付きマグカップ、はい、ソイラテです。私はどれぐらい書いてるかな、日記を書いています。今書いてるノートは初年度っていう風にしてノートを今年新しく変えたんですけど、去年まで3年間は3年日記的、そういうレイアウトになっているその日記帳も売ってるんですよね。3年日記とか5年日記とか10年もあるのかな、そういうのも売ってるんだけど結構いいお値段するんですよ。でそれ初めて私やってみたんですよね、3年日記っていうので。続かなかったらね、その高いものを使うのなんか嫌だなと思って、1年分のやつ、1年日記用のハードカバーになった日記帳を、1ページを3分割して3年日記にしてやったんですよね、去年までのやつで。書けたんです。で書くっつっても本当にその1ページを3分割しているから大して書くスペースがないし、私が書いているのは寝る直前に書いているのでそんなに時間かけて書いてないんですよね。書きたいことがあるときは座ってちゃんと書くときあるけど、そうじゃなければもう立ったままちゃちゃって書くみたいな、そんな感じの日記なんですよ。なので大したこと書いてないんだけど、まあその寝る前の時点でこう印象に残ってること、出来事を書くときもあれば、気持ちを書くときもあれば、まあその夜寝る前に何を書きたいかによって書く内容は違うんですけど、そんな風にして書いてるんです。でその3年日記っていうのを初めてやってみて、だからねそのページを開くと去年とか一昨年とか同じ日に書いたものが見れるわけなんですよ。うん、で面白かったんですねそれが。で特徴的な何かこう印象に残る出来事があった場合にはやっぱり書いてあるわけなんですよ。だからあこれ去年なんだとかね、その日記を見てわかるっていうことがあって、あこれ面白いんだなって思って、今年は気に入ったノート、今までに日記帳として使っていた気に入っているノートがあるんですよ。緑っていうんだったかな、会社が。ちょっとちゃんと今見てくればよかったけど、真っ白い表紙で、私今回買ったのは、ドットのやつだ。今までそのノートを、その3年日記やる前に、日記帳として使ってたノートなんですけど、真っ白い表紙で、方眼になってるタイプ
もあるし、あと横線になってるタイプもあるし、私両方使ったことあるんですよね。で、その時は何年日記とかじゃなくて、1日半ページ、1ページで、ただもう書いていくっていう日記だったから、それを何冊か使ってるんですね、そのノート。で、それが書き心地がいいし、気に入っているので、今回はそれを3分割か5分割か、まあその、どれぐらい1年で使うかによって変えようと思ってるんだけども、それを何年日記っていう風にしようと思って、今年、始めたんですね、そのノートで。で、何の話をしようと思ったかといえば、そうね、そうやってね、書くことが好きなんです。で、そもそも字を書くことが好きなんですよね。絵は絵心がないし、上手に描けないから、あんまり絵を描くのとかは、好きじゃなくはない。うん、描きたいと思ってるけど、その上手にって思った通りに書けないから書かないんだけど、字が書くのは好きなんです。で、そうやって日記も書いてる。でも日記の字はもうひどいですけどね寝る前だったりするし、酔っ払ってる時もあったりするし、なんなら書き忘れた日とか、書き忘れたことも忘れてるから、次の日に前の日のところのスペースで書いちゃうとか、そんなこともありました。矢印でこれは何日分って書いてある日もあったりとかするぐらい、別に丁寧に書いてるわけじゃないんだけれども、まあそんなことで、書くのが好きっていうのがあります。で、子供がまだちっちゃい時、幼稚園行く前とかくらいに、パソコン初めて我が家にこう仲間入りした感じで、で、そもそもパソコンとかは好きなんですよね、私。で、家に1台だったから、まあ夫と順番に使ってた感じだったんですけどね、その時は。で、その頃にそのホームページみたいなものを作ったりとかしてました。で、内容としては、まあ日記がほとんどですね。日記的なことを、書くっていう感じな、だったんですよ。それはもう、だから公開する。で、個人情報とかがまあ出ない感じで書いていたりしたんですけど、まあそんなことで文章を書くのも好きなんですよね。うん。で、別にあれなんですよ。国語が得意だったわけでもなく、文章を書くことを学んだわけでもなく、学びに行こうと思ったことはあったんですよね、文章の書き方みたいなのを。でも、そうなんですよね、学びに行くと、こう文法的なものとかそういったことはこう上手になるのかもしれないけど、私多分変なんですよね、文章の書き方。国語だったら減点されるような、そういう文法的なものは変だと思うんです、自分でもそう思ってる。だけど、喋ってるように書きたいとか、そんなところがあったから、あえて文法正しくとかそういうことを意識しないで、書きたいなーって思って、そう習いに行くのやめたっていう経緯があるんですよね。まあでもそれを習った上で自分の書き方ができればね、いいのかもしれないけど、まあそんなことで習いに行ったことはないから、まあなんか素敵な文章にはな、素敵な文章っていうかな、きちんとした文章ではないと思うけれども、書くのが好き、文章を作るのが好きみたいなところがあって、で、今はそのアメブロは、動画のアップのお知らせみたいな感じで、その動画の裏話まではいかないかもしれないけど、まあその動画撮影なりにち
ちなんだ話をちょろっと書くみたいなブログはアメブロ、アメブロでやっているのと、あとノートっていうところでこう時々思ったこととか書いたりとかしてるんですけど、なんていう、書く文章にするでやってみると気がつかなかった自分の気持ちとか考え方とかそういうのに気がつける時があるんですよ。書いて気がつくのってちょっと思う方もいるかもしれないんですけど、その書いてると、まあ、スラスラって書ける時とね、すごい時間かかる時とってあるんですけど、なんかそのスラーって書いちゃう時っていうのは自分で文章を組み立ててから書くというよりも、こう手が動いちゃってるみたいな感じで書いてることが多いんですね。で、そうすると、後でね、読み返すと、って思うようなことを書いていたりっていうこともあるんですよ。だから、書いて知るみたいなこととかもあったりして、まあそういう面白さもありますね。で、と書くことで、まあ、整理されるっていうのはこれはもうすごくあります。自分の頭の中を整理するという意味で書いてみるとね、整理しようと思って書いてなくても書くとなんかこう整理されるっていう感覚になるっていうことがあります。まあ、だから書くのが好きなのかもしれないんですけどね。まあそんなことでノートっていう、あれはアプリっていうのかな。それは、毎日じゃないし、時々ではありますけど、そんなのも書いていたりします。そういう文章とかに興味のある方は、説明欄の方にリンク貼ってあるので、もし、興味があればね、読んでみてください。はい。という、今日は書くお話をしました。まあ、こういうなんか話をしながらとかに向いている編み物なんですよ、これ。本当に。まだこれ 40g で 173m だから結構一玉長いんですよね。糸の長さが。だからまだまだ3玉目はまだまだありますけど、結構育ってますよ。ね、6玉ぐらいあったと思うから、これ全部編んだら結構な長さになると、長さっていうか面積になるような気がする。まあね、他の色を組み合わせるのかどうかっていうのもまだ考えてないけれども、まあちょっとこのまま編みたい時に編む感じでやっていきたいと思います。長方形のグラニースクエアを編みました。本日の手芸というコーナーは毎日19時45分から動画を公開しています。毎日の手を動かす時間に一人喋りをプラスして動画にしています。毎日の動画が気になる方はチャンネル登録お願いいたします。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。今日の動画良かったよという方はグッドボタンお願いいたします。インスタグラム、ツイッター、ラジオトークなどもやっております。そちらのフォローもお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。